て活動している日本企業などを見ると、減税の恩恵は間違いないと思います。大体年間で1.8兆円ぐらいの収益が出てるので、減税によって4000億円ぐらい収益増えるというわけです。ただ私はこの日本経済の影響というところはトランプ政策全体を見ないといけないと思うんですね。減税はプラスかもしれないけど、今おっしゃった長期金利が上がって、もし日本の金利に引きずられて上がったりするとか、あるいは円高になるとか、あるいは関税で日本経済にダメージが出る、あるいはドイツ政策で世界経済にダメージが出る、そうするとこれ日本にとってマイナスです。ですから、ちょっと私はそのトランプ政策が日本にとってプラスかどうかって、ちょっとだいぶ疑問になってきましたね。そうですか。そしてもう本当にそのいろいろな政策がありますけれども、そうしたものをトータルで見ていく必要というのがありそうということですね。さて、明日の放送ではリーマンショックから10年を迎える今年、新たな金融危機が起こるリスクはないのかどうか、滝田キャスターが現地ニューヨークである大物に取材を。91号が制御を失っていたのかという質問には答えず、地上での損害は見つかっていないと強調するにとどめました。自民党と公明党は今日、カジノを含む IR 統合型リゾート施設の実施法案について詰めの協議をし、国内のカジノの施設設置数を全国で3カ所にすることで合意しました。ただ、カジノの入場料について自民党が5000円を求めたのに対し、党内にカジノに慎重意見もある公明党が安すぎると反発し、最終的な合意は明日へ持ち越しとなります。